こんにちは。おいしいものが食べたい、よしだよ。今日はね、これ料理動画にしちゃっていいのっていうぐらい簡単なのを作ります。ほんなら、いこうやか。はい、まず真っ先にやっておくことはね、お米を研いで、こうやってザルにあげておいてください。はい、とにかくね、めちゃくちゃ簡単に作りたいので、こういったタケノコのね、ボイルしたやつ、水煮ですね、こういうのを使っていきましょう。もちろん取りたてのね、タケノコを米ぬかで湯がいてとかやればね、めちゃめちゃ香りはいいんですけどね、今日のテーマはやっぱりちょっと簡単に作るというのがテーマですんでね。で、封から出してね、こういうところちょっと見えますかね、こうアクがね結構溜まってることが多いんですよ。こういうところをね、きれいにまず、水洗いをしてきてあげましょう。はい、よく洗ってきましたよ。で、なぜかね、これここにこう切れ目が入ってるんでね、せっかくですからここからちょっと切っちゃいましょうか。そしてね、これ長さがこれでは長すぎますので、そうですね、3分の1ぐらいに切りましょうかね。はい、こんな感じで、あとはねこれをスライスしていきます。はい、具材はねこれだけなんですよ。はい、ではね、この洗い米をまず入れますよ。そしてここへね、直接まずはこちら、クバラの白だしですね、毎度おなじみですね。はい、これをね入れていきます。そしてね、いつもの目盛りの、普通にご飯を炊く時の同じ目盛りでいいですよ。はい、そこへ先ほど切ったタケノコですね、これも入れていきます。はい、じゃあこれをね、電気釜でね普通に炊いていきましょう。はい、炊き上がってきましたよ。いい香りですね。ここでね一回ちょっとかき混ぜてあげてください。かき混ぜる時にね、しゃもじは使わない方がいいです。お箸、濡らしたお箸でね、かき混ぜるようにしてください。熱いですね。はい、じゃあね盛り付けていきましょうか。はい、さすがにね盛り付けるときはしゃもじを使いましょうか。もうねお米の量のね、半分、お米がね2合ですから、300g かなに対してタケノコがね 150g も入ってるんですよ。もうこれ美味しそうですよね。はい、超絶簡単なタケノコの炊き込みご飯完成です。はい、じゃあね早速食べてみますよ。いただきます。めっちゃんこみやー、これすごいね、タケノコの香りが、このパックに入った水煮とは思えないですね。美味しいものを食べてる時って本当に幸せですよね。
ったこれ。いやね、これびっくりしますよ。あの入れたものはクバラのね白だしだけじゃないですか。本当にね、これ笑っちゃいますよ。これあれだけのことでね、こんなに美味しいのが作れるんですね。いやー驚きましたね。これぜひね、これは皆さんやってみてください。あの生のタケノコをね、米ぬかで茹でてとか結構めんどくさいじゃないですか。この際ね、思いっきり手を抜いてって言えねえな、簡略化してねで、物はいいようだな、簡略化をしていただいて、でぜひぜひね、これ本当に簡単ですよ。あのお米を研いでね、ご飯が炊けるまでってもう1時間ちょっとでできちゃうわけですからね。いやびっくりです。はい、いいなと思っていただけましたら、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。バイバイ。